はい、どうも、夏だよ。キャーレン、スプラトゥーン、やっていきたいと思います。今回使うギアは、スプラシューターコラボ。スプラシューターコラボは、スプラトゥーン2とは違って、サブが、9番目、スペシャルがスーパーショット。まあ、スーパーショットはね、スプラトゥーン1、スプラトゥーン2にはない、スペシャル。で、今回ギアは、スプラトゥーン2にはない、防御ギアでやっていきたいと思います。まあ、防御ギアはね、まあ、そのまんま。敵の受けるダメージを減らすっていう、ただそれだけ。で、ここスプラトゥーン1のね、試し打ち場なんだけど、スプラトゥーン1じゃないな。初代スプラトゥーンだ。スプラトゥーン1は存在しないな。これがね、普通だったら、スプラシューターコラボは、三角なんだけど、防御ギア。これはね、防御ギアメイン1個分、2個分、3個分積んだ、バルーンがあるんだよね。で、防御ギアメイン1個分だと、ほら、4角になるんだよね。普通は三角だけど。だから、とにかくね、防御撃を継ぐことによって敵の確定数をずらすことができるという。本当にね、打ち合い特化になるギアだね。うん。本当に打ち合いかなり強くなるね。はい、ということで今回、あと、そうだ。ちょっと、スペシャルもね、教えよう。スペシャルも強いからね。スペシャルはスーパーショット。スーパーショットなんだよ。スペシャルはスーパーショットって言ってね、スーパーのショット打てるんだよ。いくよ。ドゥラーンって、こうやってね、確定一発のやつを。撃てちゃうんですよ、これ。めっちゃ遠くまで届く。これがね、かなり強力なんですよ。今回はね、今回はまあ、スプラトゥーン1のね、スプラシューターコラボをしっかり見せればなって思います。それでは早速ガチマッチやっていきたいと思います。それでは、やっていこう。はい、マッチングいたしました。ひらめが丘団地のガチャグラー。よっしゃ、やっていくぞ。さあ、スプラシューターコラボ。いくぞ。マッチングがまあ長い。マッチングするので疲れちゃう。まあそれでいくぞ。さあ、7との動画きっかけでスプラトゥーン1の人口が増えればいい。マッチングがちょっと長くてね、結構収録に時間かかっちゃうな、これ。さあ、いくぞ。さあ、いないと、ここにいるぞ、直射。待って、うわー、カーブやられた。ナイス。ふー、結構感覚違うね、全然2と。でも味方が強いな、これ。でも、ひらめが動いちゃうなかなかね、ヤグラが進めるのが難しいステージだから、スプラナーと覚えてますよ。さあ、これは敵がどっから来るか。オッケー、1枚持っていく。さあ、さあ、そこになんかいるな。あそこにスグイクリンがいるから。さあ、やっていく。さあ、これがロングブラスターの借り方。どんだけロングブラスターを勝ってきたと思ってんだ。7とは。さあ、スーパーショット。これが7とのスーパーショット。さあ、スーパーショット決まっていく。スーパーショット強すぎー。オッケー。さあ、あとどこ？オッケー、ナイス。こっからは、あとは。オッケー、7、ナイス。やべ、スーパーショット決まった。気持ちいい。スーパーショット綺麗に決まったな。いや、スーパーショットね、めちゃくちゃ強いんだよ。いや、スプラ1はね、やっぱりね、スペシャルが強いっていうのが魅力的だったと思う。まあ、スプラトゥーン2発売される前はね、スペシャルが強すぎるっていう批判があったんだけど、まあ、スペシャルが強すぎるのが良かったなと思うわ。OK、7、ナイス。お、関数いけそうやな。はい、マッチングいたしました。もずくの、え、あ、ガチャグラー。よっしゃ、ってくぞ。やくだー。タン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 。よし、いくぞ。さあ、初動は防御で打ち勝っていくぞ。さあ、ゴーニーガローに対しては三角にできるからな。最短から一人も来ない。さあ、これチャージやっていく。これが、待って、さあ、打ち合いに勝っていく。これが防御寿司の力。防御寿司を舐める。いや、チャイ抜かれていく。さあ、これはちょっとあんま良くない立ち回りだったな。今のはちょっと敵を油断しすぎた。さあ、これヤグラはでも進んでいないな。ヤグラ進まないな。最短から来るかも。うわ、スパショップは、スパショップは、これがあいつか、あいつになってしまう。お、ナイス、味方ナイス、味方がナイスすぎ。さあ、ここはヤグラ乗ってほしい。ヤグラ乗ってほしい。一応ナイス押してあげる。あ、
相手持っていけない。ここにいる。シールド強いな。そうなんだ、ゴーニーガロンのシールドだったんだよ。でもね、ゴーニーガロンに対しては強気に攻めていいと思う。防御なんでね、敵三角かなり打ち合いは有利なんで、やれねえか、やれるか。あれメガホンレード、さあこれどうする。やったやった、2枚やった、2枚やった、 OK。 うわスパショー、オッケー。なかなかヤグラすまねえな。もうちょっと頑張れ、ナイス、いける、これはヤグラするぞ。さあ頑張れ頑張れ。さあこれヤグラするかな。やーべ、修道すぎ。オッケー、しっかり打ち合いに勝っていく。さあこっち取って敵のチャーポジを奪うのがこの、あら、打ち合いに勝っていく、チャーもやっていく、危ねえ。さあこれでヤグラ進むんじゃねえか。さあ大丈夫か、これいい加減にヤグラが進んでほしい感はあるけど、ちょっと収納が強いな。オッケー、1枚持っていく。シールド処理はお手の物。持っていった、オッケー、オッケー。うわー強すぎー防御寿司強すぎー。特に敵がゴーニーガロン相手に対しては超絶な威力を発揮する。二角が三角にされててめちゃくちゃきついからな、ゴーニーガロン。オッケーのまま、ナイス、強かったな、これは。はい、マッチングいたしました、ひらめが丘団地のガチャグラー。よっしゃ、ってくぞ、キョロロン、いくぞ。お、北斎いる。北斎いくぞいくぞ。カーボン増えてねえか、カーボンいっぱいいるぞ。なんか、ああ、カーボンは人気なのか。いや、カーボンは強いからな。スプラトゥーンと言ってたらカーボンローラーみたいなとこあるからな。オッケー、まだいる。どこにいたこれ。ん、食い棒を投げてくるやからがいるぞ。一回体力回復して。いるな、そこにカーボンローラーがいるか。カーボンローラーはね、射程が、近距離戦強いけど、あれ、射程はないからそんなに怖くはない。でもそんな食い物投げないといいやん。いいぞ、そのままヤグラを進めていけ。マジか、オッケー、ナイス、吸盤馬がない。さあこれヤグラ乗っていきたいけど、カーボンローラー敵多いよね、多分カーボンローラー敵多い気がするから、カーボンローラーやめてくれ、怖すぎー。スパショ怖すぎ、マジでスパショマジで怖すぎなんだよね。待って、いるな、あぶねえ。よし、やった。さあ、スパショの無駄履き、スパショでやろうとしたら9番ボールやっちゃったやつ。んまたヤグラ奪われた、これ下にいるな、下にいるぞ、カーボンボールは下にいるぞ。あ、いないか、どっかいると思うんだけどな。さあ敵がどっかから止めてくるかな、大体上から止めてくるけど上にはいないな。さあ、ナーパはこっちから。待って、北斎はそれは強い、この北斎は強い、この北斎は強いけど、なんかわかんないけど逃げた。敵どこにいるのこれ。ちょっとスーパーショット貯めてえな、そしたら。たまんねえな、スーパーショット。待って、味方が強いから。オッケー、ナイス。味方スーパーショットナイス。これナーパ前詰めちゃおうかな。ナーパ前詰めちゃおう。思ったけど、俺はここにいるんですよな。しっかり味方のカバーをしていくと。やっていくと。あー、これでいく。いやー、スーパーショット溜まったのにな。こっからスーパーショットで、連続キルして、やりまくろうとしたんだけど、まあ、オッケーオッケー。カウント11はナイス。ナイス。オッケー、味方の、これだ。出たスーパーショット、これがスーパーショット。やられるとびっくりするでしょ。マジ強いんだよ。
正直スーパーショットでやられるのはしょうがない感がある。うん、スプラトゥーン1のねスペシャルが本当に強いから、やばい、これ、うわ、またスーパーショット、やばいやばいやばい、これがスーパーショットなんだよ、強いよスーパーショット、まずい、これは非常にまずい展開になっていく、やばいな、これリードされる可能性は十分になると、お布団に、さあどっちだこれは、やったやったやった、オッケーオッケー、さあ飛んできてるのをやりたい、オッケー、まだ飛んできてないか、ジャンプはないか、ステジャンを、うわ待って、カーボンまだいる、いやー、これ結構あれだな、敵の編成なんだろう、カーボンと見てなかったな、とにかく敵の編成を抑え込んだらめちゃくちゃ強い編成だから気をつけないとな、オッケー、ナイスナイス、まだいるのか、ちょっと待って、後ろ裏飛んないとダメだな、これ後ろ飛んないと止まんねえわ、一生飛んできて、一生飛んでくるから。オッケーやった。オッケー。これ9番もね。オッケーやった。しっかりタワー入れて。さあもう飛んでないな。ステルスジャンプで警戒して。右奥にまだいんのか。あれ、北斎何？ここら辺に敵がいるから。オッケーやった。あー、オッケー。さあって、さあこれ敵さんが、あーそこら辺にいるのと、こっちにいるから、こっちやっていく、敵イカ忍者積んでんな、イカ忍者積んでんのと、あら、やらかした、やらかした、やがらせる、やがらせる、まぜまぜ、ナイス、メガホン、強い、そのメガホン、え、どこ、どこ行った、終わりだ、近距離スパシャル、ほっ、なあスパショ返しをしていく、どうだこれ、これいいぞ、危ないぞ、そこにの分かってるけど、ナイス味方、ちょっと待って、死にそう死にそう、オッケー、やれるかこれ、あ、一発開けんだけど置いてこない、いるから、まずい、これたら最後、最後防御生きた楽しい、スカトゥーン防御が生きていく、強すぎる、キャンキャチャラチャン、オッケー、なままナイス、はい、マッチングいたしました、ひらめが丘団地のガチ上げら、よしやっていくぞ、いくぞ、赤ザップ、いやもうなんかね、スプラシューターわさび、懐かしい、スプラシューターわさびなーとも結構使った、スプラシューターわさびはね、スペシャルがスプラッシュボム、スペシャルサブがスプラッシュボム、スペシャルがトルネード、てかうまくいける、待って、やった、危ねえ、しっかり2枚やったぞ、ラッキー、これでどこになった、さあって、敵さんがどこにいるのか、これ、おっと、そこにいるのか、うわそこか、分かんなかった、デュアルスイーパーにやっていく、ナイス、オッケー、さあでもヤグラ進まないな、ここでナラトがデスしまってヤグラが進まない、結構攻撃ギア積んでると本当に多いな、そうスプラトゥーンにはね攻撃というギアがあってですな、これいいんじゃない、さあ9番ボムで壁塗りながら、ちょっと感覚違うな、結構キャラコンですね、危ねえ、さあこれヤグラ乗りつつ、あーそこにいるのか、あやれるか、くーやられていく、どうしよう、これなかなか結構ヤグラ進みそうにないな、どっかで連携で取るか、スパスーパーショットためる、うわこれいやまずいな、これ結構ピンチだな、ピンチになっていくと、ここで潜伏、ここが防衛ポイントなんでね、なぜここが強いかっていうと、こうやって櫓を止めれるから強いんですね、
あ、待って、ボム、いや、ボム置かれんのか。やられたわ、それ。うわー、これちょっとまずい展開。これはおそらく結構ヤグラ進められるかな。さあ、ヤグラ止まるか。53ぐらいまでだったらまだ、OK だけど。これ、ステージャンね、ガンガン飛んでくるからね。すい。スプラトゥーン1のステージャンは、OK、ナイスナイス。スプラトゥーン1のステージャン、あれ、ステージャンは近くに行っても見えないから、本当にちゃんと上見て、ステージャンプ飛んでるか確認してあげないと。OK。さあ、ここから頑張っていきたいかな、ちょっと。さあ、敵がいっぱいいるかな。あ、待って。これはちょっとまずい展開になっていく。さあ、まずいな、これ。乗れねえわ。さあ、ナイス、トルネードなんだけど。こっちの敵倒さないと、ヤグラが進まないな。どこにいるかわかんないしな。さあ、これスパシャ当たんねえかな。やっていく。まだいるこれ。いるな。オッケーやった。オッケー、これでヤグラ進むだろ。オッケーオッケーオッケー、ナイスナイスナイス。ナイスヤグラ進み。オッケーオッケーオッケー。さあ、これで一回リード入れていきたいけど。一回リード入れた。いやー、マジか、リード入んなかった。ごめん。リード入れれず。さあ、スースラブで飛んでけ飛んでけ。リードリードリード。乗れ乗れ乗れ。うおー、ナイスー。これが防御寿司、打ち合い最強防御寿司。オッケーやった。オッケーか。さあ、どんどん飛んでこい、飛んでこい飛んでこい飛んでこい。ちょっと待って、ちょっと待って、一回どこにいるんだ敵。うわー、これどこに積んだら。あ、待って、いるな。どこ行った、あれ消えた、あれどこ行ったんだろう、わかんない。動機ずれか、結構ね、動機ずれが多いんだよね、このあれゲーム。まあ、スプラトゥーン2も動機ずれあるんだけど、あ、これ無理だ。 OKOKOK、 激しい戦いになっていく。いや、すごいな、結構スプラトゥーン2とは違って、スプラトゥーン2よりかは結構メインで戦うことが多いかな。メインで戦うこと結構多いわ。オッケーオッケー。ここのね、防衛が強いんでね。ここの防衛強いけど。あ、これやられる。うわー、ナイスナイスナイス。オッケーオッケー。オッケー。これちょっとまずいな。あんまり油断してると負けるぞ。さあ、攻撃スクルースロッシュ、懐かしい。で、攻撃があることによってね、結構いろんな武器がね、強かったんだよ。本当に強かった。オッケーやった、オーブねー。オッケーやった、で、これもオッケーやった、オッケー、しっかりと全員やっていく。気持ちいいですなー。なななナイスー、気持ちいい。防御寿司つえー、まあ、この試合あんまスーパーショットいけなかったけど、防御の力が見せれた。そう、相手の確定数をね、ずらすことがね、だからなんかスプラッシュルーターだったら4角できるかな。 OK、 15キル。なるほど、ナイス。92。はい、最後まで見てくれてありがとうございます。もしこの動画気に入っていただけたなら、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。あと Twitter もやっているので、ぜひ概要欄のリンクからフォローお願いします。それじゃあね、バイバイ。ナナトでした。また見てね、バイバイ。